どうも、お酒を二十歳になってからマーサヨンです。こんばんは。今日は2020年2月の7日。はい。今日はサントリーニュートリスハイボール濃いめ飲んでおります。はい。第三国志。はい。相も変わらず大戦争中でございます。ほんとね、激アツだ。激アツなる展開ということで、ほんとね、やばい。敵も味方もやばいっす。いやー、でもここまでロングシーズンで戦ってることってなかなかないっすよ。ほんとない。いやー、疲れた。さっきまでね、寝落ちしてたからね。でも楽しい。ね、楽しいっす。今季はほんと、つまんねえっていう声も結構ありながら、私は楽しい、ね。このサーバー、なんかかそってるっていうのもありながら、その、まあ、もしかしたら勢力的に、その人数的なものじゃなくて、ある程度均衡を保ってるのかもしれない。なぜなら、どちらもまだレベル9関所突破できていないから、ということでございます。はい。まあね、はい。今週は、なんとか武勲50万。最低ライン、目指してやっていきたいと思います。はい。あと2日か。毎回44、5万で終わるんだよな。ようやく6軍とかさ、そこら辺が、今もうちょっとで戦場に出せるぐらいだから、まあ遅いっちゃ遅いんですけどね。はい。しょうがない。うん。はい、ということで、いやー、久々ですよ。皆さんもご存知だと思いますけど、久々公式から情報が出ましたね。うん。ありがてえ。はい。YouTuber にとってね、公式情報はね、ネタの宝庫でございますからね。最近ピタッと止まってたんで、ありがてえです。ということで、早速行きましょう。告知ですね。新武将登場ということで、本日2月7日メンテナンスにおいてね、終了後に登場をしたようでございます。もうね、出ておりますね。当たった人いますでしょうか。新武将リョーキが登場でございます。はい。星4のリョーキは確か S2 限定でしたっけ。あれ意外とね、使ってきた人多いんですよ。僕らの時見たことあります。保有は結構強いし、まあ、捨ては低いんだけど、結構いたと思います。で、前回の力が出たガチャね、力、ちょっとややこしいけど、力が出た時に、力も可能性あるんじゃね、その、中国と比較した時に、まあ、今のシーズンも考えて、出るタイミング的には力もあるんじゃねっていうね、声もありました。うん。まあ、その時は出なかったんですけど、出てきたと。いうことでございます。はい。良きでございます。軍ですね。軍。はい、軍ですね。ステータスはどうでしょうかね。うん、まあ、バランスが取れてる感じか。攻撃力がまあ、ちょっと高め。防御はまずまずね。知略はちょっと低いと。で、こやつは歩兵か。工場地高め。速度は遅い。そんな感じですかね。はい。で、先方ですね。先方でございます。これレベルマックス時のもね、今回表記されてますが、手動。はい。兵種制限。歩兵。はい。有効距離。4。発動確率。35%。はい。対象。敵軍複数、有効距離内2体ということでございます。はい。で、敵軍複数に物理系攻撃を行い、ダメージ率 210.0% と、自身と友軍における攻撃属性が最も高い武将による次の2回までの攻撃ダメージを 30% 上昇させる。同時に自身の次の攻撃は
回避効果を無視するということでございます。はい、どうでしょう、強いですかこれ。はい、わかんねえな。まあ、ダメ率はまあそこそこ出てると、2体ね出して、まあさらにね、要は高火力武将がね自分の舞台にいて、まあ、そやつをバフをかけるとね、2回の攻撃までを 30% バフをかけていくと、はい、で、自身の次の攻撃が回避効果を無視するということですね。まあ最近孫権ね、孫権流行ってますからね、はい、そういった回避効果を無視してダメージをぶち当てるということができるということで、うん、まあもちろん欲しいですよ。もうもらえることには越したことはないんですけど、はい、こんな感じ。はい、分析戦法は美人系でございます。はい、僕持ってないですよ美人系はね。まあ分析はしないだろうけど当たっても、うん、はい。で、最近ね、あのおすすめ、おすすめの編成がありますよね。弓呂布呂鬼群長戦、おお、弓呂布激戦番宣制圧、良きは合衆、ヘイム情勢と、規制のせい、幽閉破敵。はい。で、軍長戦、ヒソ。で、銃声化、百戦。ということでございます。はい。この、米印は面白いね。おすすめ編成はご参考までに、最強編成を意味しているわけではありません。なるほど。保険かけてきたな。はい。ということです。まあ、弓呂布は今、盗賊っていうんですか、なんで盗賊かっていうのか分かりませんけど、まあ、孫権と、チョーキですね。それと、軍長戦に関しては、各軍長戦、チョーキ。これで対応されてますので、まあ、それを取っ払ってまで、この旅期編成が活躍するかどうか、というお話で、ございます。まあ、要は、高火力武将をさ、まあ、一体、まあ、入れて、火力を出すって感じだと思いますけどね。はい。で、すでにもうガチャはね、来てますよね。はい。視線3って来てるんですかね。はい。あと、いつまでやるんだっけ？あ、もう14時間しかないの。24時間限定か。きついな、それは。それはきついね。はい、ラインナップ、闇であることは覚悟の上、皆さん引いていきましょう。長領、旅期、転移、序書、主春、中期、侵略、再分期でございます、ラインナップがね。この天下大成系はね、もう闇は当然闇。長領とかいるのか。もう長領、旅期とかきついんだろうな。うん、まあ、転移、侵略、再分期祭り。ってな感じかな。長期もいるから、欲しい人はね、引いてみてはいいかな。まあ、序書もこのサーバー持ってないんでね、欲しいかなと思うんですけど、14時間か。14時間きついな。14時間ってことはそう、もう仕事、無理じゃん、これ。引けないじゃん。畜生。まあ、名称に入るんだよね。多分ね。名称に入ってくるんだけど、今当てたい人は、まあ、がっつり、引きまくると。まあ、いうことで、いいんじゃないかな。まあ、ツイッターでもね、いろいろ報告はありますけど、やっぱり、うん、出やすいのと出にくいのにはなってるようでございます。まあ、新武将なんでね、まあ、限定武将ではないので、まあ、名称追加されるということはいつでもまあチャンスがあると。なんか半額で当たった半額で当たった人取ったけど、でも名称追加でもされてないよ。あ、追加されてんだ。あ、もう入ってる。なんか半額で当たった人がいるって言って、すげえと思ったけど、もう入ってますね、こっち。はい、名称に入ってるということです。はい、いやどうしようかな。かといってもうね、明日朝からもう仕事なんで、まあ朝、iTunes カード買えばすりゃいいんだけど。
聞いて車の中で弾くのもいいけど、まあそこまで追っかける必要もないかと思うし、まあいつか出てくるんじゃねえと言ってて、まだね純優とか法政が出ていないというこの有様ということで、あと宗人とかね欲しいんだけど、いや出ねえよな、どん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 増えてるからね。まあまあ、まあ今回ガチャは追わないけど、追わないとかやらない。やらないっす。やらない。やる予定はございませんけども、なんか、いいんじゃないですかね、でも。使いたい。うん、使いたいっす。はい。皆さんね、ぜひ、旅費おすすめ編成、はい、など、また当たった人などね、教えていただければと思います。おい!ということで、お酒は立ち直ってから、ませんでした。ありがとうございました。